はい、こんにちは。日本改革党くつざわです。やすし様、ご支援ありがとうございました。何度もご支援いただきまして、誠に恐縮であります。ありがたく頂戴して、政治活動資金と河野太郎裁判費用に、させていただきたいと思います。今日、ひな祭りですね、3月3日。まあ、たまたま日曜でしたけれども、平日の時もありますよね。5月5日の端午の節句。今日、桃の節句でしたっけ？端午の節句と違って、祝日になってないんですけれども、フェミさんたちは男女差別だーとか言って騒がないのかな、これ。まあ、子供の日っていうことで男女問わずなんですけどね、5月5日は、3月3日も祝日にしろーって騒がないんですかね、フェミさんはね。イプソス社、まあ、大規模、世界最大規模の調査会社らしいです。2016年から、ポピュリズムに関するグローバル調査。ポピュリズムっていうのは、まあ、集具政治っていうか、人気、受ければ何でもやっちゃうみたいな、そういうね、ちょっとバカにしたような言い方なんですけど、集具政治っていうのかな、人気投票っていうのかな、に関するグローバル調査。2016年からやっている、世界28カ国の2万人対象に今年は調べましたという最新の結果を発表しておりました。自国は衰退していると感じるか、自国は衰退中かってことなんですね。1位南アフリカ 72%、2位オランダスウェーデン 71%、4位フランス 70%、 5位イギリス 69%、 6位日本 68%、これですね、急に増えちゃった。2016年の 40% から 1.7 倍になってしまったーって。2016年ですから8年前か、8年前ですね。世論です。自民党が氷河期世代を見捨てたから、社会保障費に金を使いすぎた、ゆとり教育で作為的にアホ増産し今に至ります、政治家の質がもともと低かったけどここ数年特に顕著、それ感じる。安倍総理、亡き後非常にそれ感じます。政界財界はのんきに先進国気取りだがな、実習生の逃亡は増え続け、1年で9000人も逃げちゃって、不法滞在者すでに25万人も潜伏してるっちゅうしね、各地で作物泥棒、電線泥棒、家畜泥棒、勤しんでる。あと車ですか、車のですね、他人名義の車を乗り回して、川口はクルド人に荒らされ続けて、中学生ぐらいの年のクルド人がトラック運転してて危ねえっちゅうし、そんなのに惹かれたら惹かれ損ですよ、こんなのさ。江戸川区議員には帰化インド人一世が当選しちゃったし、私はですね、日本人はみんな親戚だから無人野菜販売所が成り立つんだよっていうですね、超個体主義なので、帰化一世っていうか日本人の血が一滴も入っていない、人はですね、議員になるの反対なんですよ。エズスさんとかアルフィアとか日本人の血が一滴も入ってない人は大反対、どんないい人でも。小野田紀美さんはお母さん日本人ですから、我々と親戚ですから全然いいですよ、言ってることもまともだしね。自民党はですね、人口減少をですね、外国人で補充しようとしててですね、世の中悪くなったなーって感じます。私は、衰退中なんじゃないか、世の中っていうんですかですね、自民党が悪くなったなー、政治の質が落ちたなー。まあ安倍総理の陰に隠れてうごめいてたんだでしょうけど、安倍総理存命の頃もうごめいていたんだろうけど、もう最近特に顕著ですよね。収支報告不記載バレて脱税バレたとかですね、株高で儲かってる企業やですね、まあ過去最高益とか電力会社とかね、公金中々に成功してる連中、コラボパップス若草ボンドですかは衰退してると思わない、 32% に入ってるんでしょうね、経団連とかね、好調だもんね、経済は。2ちゃんのおっさんたちはですね、 1.7 倍も増えちゃったに食いついておりました。ここぞとばかり安倍側も出現、安倍側は安倍総理亡くなって
って、いつまで安倍がやんだろう、安倍総理に依存しすぎじゃないか、あーなんてあげれちゃいますけど、2016年といえばですね、2013年頭から安倍政権だって3年ぐらいですよ。失業率や倒産件数改善、円高是正が、そろそろ形になってきた頃ですね。この頃が異常に低かったんじゃないか、40%。異常に低かったんじゃないか、この頃が。なんか不安っていうの7割は、日本人の特性なんですよね、実は。心配しなくていいのに心配してしまうっていうのは日本人の特性です、実は。私は日本が衰退中とは思わないけれども、自民党がますますダメになっていくなとは感じております。最近特定された不安遺伝子について、2種類あると不安型、1種類あると中間型、持ってない不安遺伝子を持ってないゼロウェイ型に分類されるわけなんですけれども、日本人、不安、型2種類持ってる 65% 世界最多世界一心配症なのが日本人。中間、30%、 ウェイ 5%、世界最小ですね。これもちろんね、日本人が一番ウェイじゃないパリピでウェイじゃない、不安症である。ちなみにアメリカ人なんですけど、不安な人 20%、中間型 50%、ウェイ3割、ウェイが3割もいるのか、パリピなウェイが。日本人が世界で一番不安症なのは、なんでこうなったか、不安なのか、は災害が多かったからではないか、と言われてます。つまりですね、他の国だったら生き残れたウェイが、災害で、生き残れず、子孫を残せずっていう、そういうことなんじゃないかって言われてるんですけど、その心配性、日本人を上回るですね、南アフリカ、A仏蘭、スウェーデンは、不安症じゃない人も衰退を感じるほどですね、実際にひどいんでしょう。多分。実際にひどいんでしょう。スウェーデンなんかですね、牧歌的な国だったのに 5% の間のイスラム遺伝受け入れた結果ですね、ギャング団作られて治安が欧州最悪になったっていうしね、人口あたり の強姦件数が世界2位になっちゃったしね、ちなみに1位は南アフリカみたいな、南アフリカ、ヨハネスブルグ、治安が悪いことで有名ですよね。ヨハネスブルグのホテルから一歩出れば、行きも襲われ、帰りも襲われ、強盗に遭う確率 200% っていう有名なコピペがあるぐらいですね。さらに同じ調査で興味深かったのはですね、税金は何に使うべきかっていうのの日本人の回答。1位、弱者救済、不平等是正 56%、 2位、医療の充実 52%、同率2位、雇用創出 52%、これは景気良くしろってことかな。4位、治安安全 45%、 5位、教育充実 43%、 6位、インフラ 39%、 7位、防衛安保 32%、 命あっての経済、医療、教育、福祉なんだから、もっと防衛安保高くてもよかったんですけどね。まあ賢い人が3割ってことなのかな。分かってる人、命願ったら教育どこであんめーみたいな、ウクライナみたいに本土攻撃されたら福祉だな、教育の話してる場合じゃないですよね。何よりも安全保障、生命の安全が優先するって私思ってるんですけど、教育だの福祉だの医療だのは二の次三の次だ、まずは命あってのものだって思ってるんですけど、皆さんどう思われますか。弱者救済、不平等是正が1位なんですけど、不平等と不公平は全く別物ですからね。私はですね、努力しない、働かない人が、ちゃんと働いてる人と同じ待遇よこせっていう、平等は反対であります。ソ連がそれやって大失敗してるでしょ。数は、ノルマ通り生産してんだけど、品質が全然ダメ。みんなサボろうとすかんね、そんなことしちゃうね。働かなくても働いても、給料同じだったら、全員サボろうとすんのが、人間ってもんでしってね。ソ連がそれやって大失敗。共産党はバカだからですね、うちは大丈夫っつって、やれる気でいいけどね。働く人も働かない人も、同じ待遇って、等しく奴隷に落とすつもりで、共産党はいるから、俺は大丈夫って言えんだよね。弱者救済と不平等是正は全くの別物なんですけどね、これ。何働かない人に下駄剥がせろっつってるわけ。
で不平等をなくせっつってるわけ。皆さんね、あの世の中不公平って感じてるから不平等是正、本当はあの不公平是正、世の中公平に、なんですけどね、あの平等、平たく等しくなんてなりっこねえじゃん。あ、男も女もさ、日本が不平等って言ってるやつはですね、外国の不平等の凄さを知らないから、って言ってんっていう投稿もありましたよ。あ、外国はもっとあの不公平で不平等で理不尽でっていう投稿もありましたよ。どこの外国か知りませんけれども、中共の犬って書いたら220万円払えと私を訴えている河野太郎デジタル大臣率いるデジタル庁さん、来年夏までにマイナカードの全機能をスマホに搭載する、スマホが保険証や銀行カードとして使えるようになるみたいであります。っていうのはですね、スマホがですね、本人証明のマイナカード扱いになって銀行口座作れるようになる、カードとしても使えるようにするって書いてありました。なるほど、世論です。保険証と免許証まで対応したら助かる。病院のカードリーダーも変わるらしい。カードしか使えないリーダー買わされた病院かわいそう。無駄な遠回りしてないで初めからこれやっとけ。スマホなくした時はどうすんの。なくしたら遠隔ロックかけて新しいスマホ手に入れて切り替える、だそうであります。これは保険証詐欺が減っていいのではないか。あとは運転免許証って話なんですけど、運転免許証もそのマイナカードに内蔵してスマホにも載せろって話なんですけど、これは警察庁がですね、安全協会という天下り先がなくなっちゃうから、免許証がなくなるとね、抵抗するんじゃないのかなと思っておりますけれども、銀行カード代わりになるって全国の ATM 取っ換える騒ぎですかね。ただでさえですね、今度は診察に切り替わりますよね。券売機や食券機買えないとって、町の個人ラーメン店とか大変なんですけれども、1人の保険証カードとスマホで2人が使う詐欺対策あるんだろうか。顔写真ついてから無理か。スマホをコピってかざすと顔写真もパッて出るようになってんのがね、病院の端末で、だとね、スマホは別人使えるようになっちゃうんですけどね、カードは写真ついてから無理として、現在もスマホ搭載の交通カードありますけれども、チャージ必要なんですよ。2万円までしかチャージできないんですけれども、私は使ってないですけどね、スマホをピッてやって改札で通ってくるかっちょいい人、中にはですねアップルウォッチでピッてやるかっちょいい人もおりますけれども、銀行カードとしてスマホが使えるようになるんだったら、スマホと口座直結でですね、運賃自動引き落としとかなったら便利ですよね。月に一遍ドドンと落ちると、チャージの必要ない。今でもスマホなくしたら大事なんですけれども、YouTube とか Google アカウントとか Twitter とか、まあ、Gmail とかのログイン、パソコンだけでできない世の中です今。ログインしてパスワード打ち込んだら、モバイルのなんとかかんとかにパスコードを送りましたんで、それを打ち込んでくださいって、ニコニコもそれ、そうなっちゃうんで、スマホなくしたらもう手も足もね、今後はマイナカードも内蔵ってなったら、ますますなくしたら大事になりますね。なくしたら大変だから、持って歩かない、しかないな。河野太郎のですね、裁判なんですけども、3月22日にですね、3月22日に、話し合いして日程決めるそうであります。第1回の日程、これは裁判官1人から3人のデラックスバージョンになったんで、全く別な裁判、呼び名もなんとかかんとか4桁番号、なんとかかんとかなんとか号がですね、令和何年なんとか号がですね変わるみたいですね、別な裁判としてね。裁判所はあれ、これ河野太郎だわっていうのに気づいたらしくて、裁判官3人のデラックスバージョンにバージョンアップしました。 NHK 大学生と作る就活応援ゼミコーナーで、日本より出生率が多い国としてフランス、ドイツ、スウェーデンを挙げ、男女平等な国ほど出生率が高いって、ぶち上げてるんですけど、ネットでですね、移民が多い国だろ、即座に、見破っておりました。フランス、スウェーデンなんか国が衰退中だって、日本よりも高い率で出てるとこですよね。 NHK 大嘘つきだよな、本当にな。世論です。移民が多い国じゃねえの。
へえ、じゃあなんで途上国ほど出生率高いんだ、まあ途上国ほど男女平等だって言いたいんでしょうか。あ、矛盾だよね。へえ、中東とアフリカは男女平等なんだ。グラフ見ても関連性あるようには見えない。北欧の出生率下がってただろ。移民で出生率持ってる国を例にしてないか。女性の幸福度ランキングは日本が1位。生活水準が高いと出生率が下がるって結果がすでに出とるが、答えありきでわけわからん調査に受信料使ってんじゃねえ、こじつけしてんじゃねえ、嘘ついてんじゃねえ。男女共同参画予算は10兆円ですからね。10兆円もありますからね。 NHK 男女平等は金になるってとこなんですかね。男女共同参画を続ける限り少子化は止まんないですよね。全然自民党のあのバカ議員は上がってねえけど、それ以外はあの全然全員は上がってんだわ。男女共同参画やる限り、女性が社会で輝いてる限り子供増えっこねえよな。それが当然ですよ。だって、子供増やしたいんだったら女性は家庭で輝いてもらわないと、あかんでしょって話なんですけど、まあ、10兆円の分け前が美味しいのか、野党もですね、あのメディアもだんまり決め込んでますよね。むしろあの推進してるってとこでしょ。女性の幸福度ランキング、日本が堂々の1位であります。日本人女性が世界一幸せ。さらにですね、女性はあのしてもいいんだけど、勉強もしな、仕事もしなくていいよ。家庭に入って男があの勉強も仕事もすっからさ、大学行きたいとは言ってもいいけど行かなくてもいいよ。男があの勉強一生懸命して仕事すっからさ、養うからさ、やるなとは言ってないよ、やりたい人は応援するよってことになったら、日本女性の幸福度天元突破では誰だってあの勉強したくなくない。まあ3割ぐらいは勉強したいっていう女性いるかな。まあ7割6割ぐらいは勉強したくねえな、大学行きたくねえな、仕事をしたくねえな、花嫁修行で家でのんきにしてねえな、いう方なんでじゃないでしょうか。ってことになったらよ、少子化がいよいよやばいってなって、1年で日本人1人しか生まれねえなんて時代になったらこうなるよね。こうなるよね。これが当然ですよね。今は大学行け、正社員になれ、納税しろ、結婚しろ、出産しろ、育児しろ、教育も頼むっていう女性にですね、のしかかる重い負担、女性にですね、社会で輝いて子供も産めて無理言ってんじゃねえって話ですね。それよりもですね、俺が働くから家でのんびりしてていいよ。編み物でもネットショッピングでもしてなよ。その代わり俺の子供を産んでくれっていう男の方がモテんだろ、どう考えてもって思うんですけどね。それでも幸福度日本女性が1位って、外国人女性はどんなひどい目あってんのかな。ちょっと考えちゃいますね。外国人女性、しかも上じゃない、日本人女性が私は幸せだって一番率言ってる、言うんだから、ウェイが多い外国人女性ですら、私は幸福とは思わないって言ってんだから、どんだけなんだって、不思議になっちゃいますね。長期出張で日本に来てたアメリカ人が、とんかつ気に入って毎晩のようにダブルロースカツ定食を食べてたが、3年で20キロ痩せた。母国で一体何食ってたんだろうかという有名なコピペを思い出します。外国どんだけひどいんだっていう、女性の待遇がどんだけひどいんだというコピペを思い出します。国際労働機関 ILO 専門家委員会、自称慰安婦と自称徴用工が高齢化しているので、日本政府は早急に被害者の要求に応えよ、なんて言ったそうであります。世論です。条約ですでに解決済み、要求するなら韓国政府に、いえ条約守らん気違いと何の解決をするん。国際機関が条約と合意を否定するとは無法にも程がある。解決済みを知らんとか、それでよく国際労働機関なんて偉そうな名前名乗ってるよな。報道が北朝鮮のスパイのハンギョレ新聞しかやってないんで全くの嘘かもしれないですよね。事実だったら北朝鮮のスパイの朝日新聞や毎日が喜んでね、一面で報道するはずだしね。朝日、毎日ですら報道してない。ハンギョレだけ、なんで真っ赤な嘘かもしれない。国際労働機関はですね、国際労働基準の
制定、そんなのあるんだを通じてですね、世界の労働者と労働条件と生活水準の改善を目的とする国連の一部です。結社のですね、自由、団体交渉権、強制労働撤廃、児童労働撤廃、廃止、差別撤廃を推進しているところでございます。ロシア革命の影響で発足したそうで、成り立ちからすでに赤いと。1919年だって発足。強制労働や児童労働がなくなってきたんで、今はですね、職場セクハラ撲滅に力を入れてるんだって。見ただけでセクハラ、容姿を褒めるとセクハラ、本人が嫌なら何でもセクハラになってきたのは、セクハラがないと困る、こういうとこが騒いでっからかな。金を生む弱者を見つける、なければ作るのがこういうところの仕事でしょ。慰安婦とか徴用工とかないのに作った。つうか国連自体が日本にとっては有害な機関なので、国連って聞いただけで眉唾、嫌悪感を持って臨まないとなーっていう話であります。その他のニュース、岸田総理3月の訪韓中止、祖国が心配な朝日新聞、4月に韓国で総選挙あるからかななんて言ってましたけれども、そもそも竹島を経由している敵国に総理がのこのこおめおめ行くなって敵国なんだろうさ。プーチンがキーウに行ってゼレンスキーと会談するようなもんでしょうが、自民党政治全くありえねえよな。日本政府デフレ脱却宣言しようかな、検討開始。その宣言する目的はわかんないですけど、私は意地悪でひねくれてるんですけど、私以外の多くの方はですね、素朴で素直なんで、政府の宣言だけで、そっからデフレ脱却か、ヤッホーっつって金使うようになるんでしょうかね。株価が史上最高値、更新しっぱなしだし、20ヶ月以上もですね、物価高止まんないし、確かに緩やかなインフレに突入している感はありますね。ただし同じ期間だけ実質賃金が低下を続けてんで、生活は楽にならないんですけどね。東京新聞、在日特権論は100年前のドイツと同じ。それ言ったら負けてなかった。ゴードンの法則じゃなくて、なんだっけな、忘れちゃった名前。ゴドウィンの法則か、それ言ったら負けみたいな。社会の行き詰まりをあいつらのせいと転嫁しているのだ。特別永住者を必死で擁護、在日特権、通名は特権の一つだろう。犯罪を犯しても送還されないのは特権では。住民税減免特権バレてたよね。お前の必死さ、必死さが、お前らの必死さが証拠など大好評を博しておりました。メディアがこぞって擁護してくれることもある意味特権なんでは。優遇されてんだもんね、意味なく。私が今後もしなんかやらかしたら、ものすごい叩くでしょ。私以外は叩かないけど、豊島区のフェミ活動家が出したらですね、ネットでヘイトスピーチを繰り返す靴沢議員を、議会は何とかしろって陳情もですね、共産党とやり合った懲罰委員会もですね、東京新聞に報道されちゃいましたよ。喜んで記事にしてましたよ、こんな野郎って思ったんですけどね。むしろ東京新聞がですね、活動家使って言いがかりの陳情を出した可能性もありますよ。まずツイッターもYouTube も今非常に厳しいんだから、ヘイトスピーチなんかやってたらすぐアカウントなくなっちゃいますよって言ったのもですね、豊島区の議員たちは理解しなかった。疎いんだよね本当に。村山富市元総理、100歳の誕生日。すごい100歳とは知りませんでした。国内で、日本人で100歳になれる人は約8万人です。なに8万人つったら、1億の8万、まあ、10万人として、1億1000万、100万、10万。1000人に1人ぐらいしか、なれない100歳に。人生100年時代とか言ってるが、結構な狭きもんですね。食品添加物と飽食の戦後生まれはこんなに生きれないかもしんないですね。そっか、終戦した時もう成人してたんだ村山元総理、すごいね。79年ですか、今年戦後79年、3月3日生まれっちゅうのもめでてえな、なんだかな。まあそんな感じでですね、1000人に1人ぐらいしか100歳になれねえよという事実。まあ99歳になる人はいるんでしょうけれども、
というわけで日本改革党をご支援ください名利党員になってもらって、チャンネル登録もよろしくお願いいたします。デトックスジャパン。